グランフロント大阪にたくさんのサンタの皆さんにお集まりいただきました。このピープルツリーは昨年に引き続きましてグランフロント大阪で働く人たちと、ここグランフロント大阪を舞台に活動するサークルソシオを中心に楽しい騒ぎを起こそうということで企画をされました。本日の司会進行を務めさせていただきます FM802 DJ の飯村大吾と申します。皆さんよろしくお願いします。さて今大階段いっぱいにですね集まったサンタの皆さん、今年もたくさんの皆さんにお集まりいただきました。昨年はこのピープルツリーの参加は延べ922人ということだったんですけども、今年はそれを上回るたくさんのサンタの皆さんにお集まりいただきました。ありがとうございます。元気ですかサンタの皆さん。はい、さて今日素敵な生演奏をしていただいておりますビッグバンドの皆さんにね、このピープルズツリーを演出していただいておりますけれども、本日演奏していただいている皆さんは、プレイヤーズソシオのメンバーの皆さんです。グランフロント大阪の中で街角ジャズでありますとか、街角クラシックを演奏している皆さんでファンも多いソシオなんですけれども、今回はこの日のためにプレイヤーズソシオジャズオーケストラを結成してこの会場に駆けつけてくれました。皆さんに拍手お願いします。そして今この大階段に集まっているサンタの皆さんが手に持っているのがウィッシュボードです。はい、皆さんね、たくさんの方にウィッシュボードをお持ちいただいておりますけれども、こちらはグランフロント大阪のホームページで募集した皆さんの願いとか、それぞれのサンタの皆さんの願いが書かれております。どんな願いが込められているのか、ちょっと皆さん見せていただいていいですか。結構ですね、僕ちらほらと世界平和っていうのをね書いていただいている人がいまして、いいと思いますよ。ダイエットする人もいますね。はい、女子力アップって書いてる人いますか。女子力アップもいますね。たくさんの願いが書かれたこのウィッシュボードを持って集まっていただいております。そしてさらに皆さん、サンタの皆さんの顔にちょっと注目をしていただきたいなと思うんですけれども、よく見ると、サンタがみんな赤い花、はい、丸い可愛らしい赤花をつけているの皆さん分かりますでしょうか。赤花をつけてる人じゃちょっと頭振ってもらってちょっとアピールしてもらいましょうかね。はい、赤花みんなたくさんつけてもらってます。この赤花をつけているだけでこの街の中にサンタのみんなの中に笑顔があふれて、それだけ素敵な時間になるというこの赤花ですけれども、今年のテーマは皆さんスマイルです。この赤い花のちょっとコミカルなサンタの笑顔を見れば周りの人たちも自然に笑顔になるというこの赤花です。さてこの幸せの赤い花なんですけれども、実はこれはチャリティーにも協力をしております。この赤い花の収益はスマイルのお裾分けということで、
クリニックラウン協会を通じまして、病気で、つまり病院で過ごしている子どもたちですね、クリスマスを自宅で過ごせない子どもたちにクリスマスプレゼントが贈られるということになっております。このクリニックラウンというものなんですけども、病院を意味するクリニック、それからクエロ、道化師を指すクラウンを合わせた造語というものになっています。日本ではこの臨床道化師と呼ばれるクリニックラウン、こちらはですね、入院生活を送る子どもの病室を定期的に訪問しまして、子どもと一緒に遊んだりとか、それからコミュニケーションを通じて子どもたちの成長をサポートし、笑顔を育むことを目的に日々活動しております。皆さんに購入していただいたこの赤花がこのクリニックランを通じて子どもたちに笑顔のお裾分け、チャリティーにもなるということになっておりますので、ぜひたくさんの方に今日はこの赤花をつけて一日を楽しんでいただきたいと思っております。が今3つの赤いサッカーボールをジャグリングしながら3選手のところに持ってきました。橋本選手、森岡選手、そして横谷選手で華麗なリフティングが始まりました。さすがです。さあ今それぞれのボールを、はい、まずは橋本選手が、はい、ボールを横に蹴り出しまして、ボールが3つになりました。リフティングで3人で回しています。回しています。拍手。はい、ちょっとオーバー気味のボールが上がりましたけどね。はい。それでは、見事なリフティングを見せていただいたところで、ジャグラーの方から少し大きめのボールが来ました。まさか、このサイズのボールも、3選手は、回しています。回しています。さあ、これ今ちょっと手も入りましたね。はい、今ちょっと手も使いました。このボールが思いっきりビッグバンドの皆さんのところに入ると、まあまあ高い楽器もあるって聞きましたけれども、結構高い楽器のところに行っちゃった場合は、やっぱりこれはね、先輩の橋本選手が弁償するんでしょうか。それから3選手で割り勘にするんでしょうか。はい、現在大きめのこのバランスボールで3選手に、はい、リフティングでつないで、はい、つないでいただいております。はい。どうでしょうか、楽器を持っていらっしゃるビッグバンドの皆さんが間近でご覧になっている感じですけども、迫力の方はいかがでしょうか。いつ私のところにボールが飛んでくるかと思うと、ちょっとハラハラもしていると思いますけれども、今日のスペシャルゲスト、橋本選手、森岡選手、そして横谷選手で今、ボールをリフティングつないでいっております。さあ、それでは徐々にボールが大きくなってまいりました。続いているボール、直径2メーターあります。さあ、それではこのボールをいよいよバルーンリレーということで、ピープルツリーの上の方にリレーでつないでいっていただきたいと思います。はい、それではこのめちゃめちゃ大きな赤花バルーンがやってきたところで、皆さんでこの赤花を全員で上にとリレーで回していきたいと思います。それではこの曲に合わせてリレーで上にボールを運んでいきましょう。ビッグバンドの皆さん、準備よろしいでしょうか。はい、それでは曲はもちろんこの曲、赤花のトナカイです。お願いします。さあ、まずは皆さんから向かって左手、橋本選手の方からピープルツリー、3社のところに大きなバルーンが投げ込まれて、なんと階段から落ちてしまうという。ということは、最初のバルーンはもう一つやり直しですね。さあ、続々と2メーターの大きなバルーンが登場しました。続いては横谷選手、それから森岡選手の方から大きなバルーンがメリックでピープルツリーの3番の方が耐えましたね。耐えましたね。さあ、耐えるか。耐えました。今大きなバルーンが2つで徐々
っております。3つ目のバルーンが橋本選手から大きなロングパスでお分かりになる3回のボール投げ込まれました。1つ目 L と書かれた大きなバルーンが今ピープルツリーの一番上に1つ目到着しています。2つ目、3つ目のバルーンがなかなか上に到着しませんね。はい、チームの皆さんも頑張ってくださいよ。はい、皆さんゆっくりと後ろに流していってくださいね。またロングボールでスリーポイントが入りましたけども、なかなか得点で結びつきませんね。いいパスが出てるんですけどね、長いパスが。いいことですよ。はい、Lと書かれた大きなバルーン、皆さんゆっくり後ろに流していってください。周りのサンタのみんなと協力し合ってゆっくり後ろに流していってくださいね。それでは西本を持った皆さんはこの曲に合わせて大きくボードをスイングさせてください。はい、いい感じです。はい、皆さんの前にジャグラーが、はい、リズムを手柄を見てますからね。いよいよそれではスマイルサンタピープルツリーの完成です。僕のせーのの合図の後に全員でせーのの合図でメリークリスマスの大きな声とボードを裏返してくださいね。いきますよ、せーの、メリークリスマス。はい、皆さんそのままフリーズしておいてください。そうしようと大きな声で叫んでとびっきりの笑顔で手を振ってください。それではいきます。そうしよう。はい、皆さんいい笑顔と手で、皆さん大きな声も言っていただいていいですよ。イエーイとか言ってください。皆さんイエーイとか手で振っていただいてイエーイとか言ってください。
はい、ということで皆さん本当にありがとうございます。皆さんの素敵な